いくよ。はい。焚き火の中に入れちゃダメだけど。あ、でも食べた。熱いよ。あの子でも食べたよ。わからんもんね。あの子食べた。あ、見とるよ。下で。あの子食べたよ。あの子。あの子とあの子が食べた。ひなちゃん、おやつこれ種届くかな今。えいってひなちゃん、えいって。ほらほらほら。ね、そうなるね。見てる、こっち見てる。猿。